いや、このカエルの死骸は誰が処理してるんだの話。僕は会社芸人、勢いで上達者がゲップ中の26歳、今年の3月に会社辞めるのに染めるに、成績改善、サッカーの補足を頑張ると僕します。あざすということでですね、最近雨多かったっすよね、今週ね。でですね、家の目の前が結構森なんで、カエルがよく出てくるんですよ。雨だとやっぱね、季節的にカエルのやつが、家の目の前が森っていうのはどんな家なんだっていうね、まずね、そこから入りたいんですけど、まあね、本当に死にますなのかっていうところも疑っていきたいんですけど、まあ、やっぱ車にひかれてぺっちゃんこになってるのよ、カエルが道端でいっぱいいるからね。ただ次の日になるとぺっちゃんこガエルがいなくなってる現象がよくあるんです。これ誰かが処理してくれてて、絶対にで見えないとこでいろんな人がいて、うまいことやってから世の中うまくいってるということで、万物には感謝、常に万物に感謝していきたいと思います。明日も頑張ろう。